蒸発した。森林は焼き尽くされた。人類は地下へと移り住んでいった。残された水と空気は365日分だった。沖田は思った。あの星へ行こう。耕作さん、私たちもうダメね。愛子さん、希望を持つんだ。あなたは初芝の課長、私は銀座の女。俺は縦社会に復讐してやる。今日は万能物干し竿 PV7 のご紹介です。古い竿とはさようなら。宇宙素材チタン合金の採用により敷布団は3枚、掛け布団なら5枚まで乾燥できるのです。はぁ、なんだかすることなくなっちゃった。ねえ、何してんの？アドベンチャーゲーム。面白いの？いいから黙っててよ。つまんない。ねえねえ、邪魔しないで。あー、画面に女の子なんか出しちゃって気持ち悪い。うりゃ。あー、なんでキーボード触るの？私が教えてあげる。これが本物の女の子よ。え、どう？あと6年もするとシンジも大人になっちゃうんだよね。だから大人になったらこんな悪ふざけできないよね。くすぐったいよ。14歳の男の子。うわ、ダメ、やめろってば。あー、母さんが帰ってきた。とシンジいる？はい。お帰りなさい。ただいま、シンジ。お邪魔しました。おやすみなさい。